随分待たせちゃってごめん。もちろんこの後の時間は全部君のものだよ。どうか僕と一緒にこの宇宙空間を遊泳してくれますか。よければ手をずっとつながせてほしい。僕も同じだよ。あの頃は講義が終わるたびに週末のことを考えてたんだ。君とどこに行こうか、君をどう誘おうかってね。車では行けない場所も自転車なら行けたからね。綺麗な花が咲いている路地裏とか、車道がない港とか、美しい景色ほど辺鄙な場所にあった。でも僕はどんな場所へでも君を連れて行きたかったんだ。考え方を少し変えてみよう。少なくとも
人生で一番素晴らしい時間をあの美しい星で一緒に過ごすことができたんだってね。今の時代の子供たちに比べれば僕らは運が良かったよ。それは僕のセリフだ。人生において大切だと思える人を見つけることは決して簡単じゃない。だけど僕は君を見つけることができた。そして同じ目標に向かって今も一緒に歩き続けているんだ。それだけで僕は誰よりも幸せだと思っているよ。実は一つだけ心残りがあるんだ。昔よく一緒に星を見に行ったよね。そして星空の下を何度も何度も歩いた。でも一度も手をつないだことはなかったと思うんだ。でも僕は君と手をつないで星空の下を歩きたかったんだ。まあ今はこうして星々の中で手をつなぐことはできているわけだけど、怖い時はかっこいい俺の顔でも眺めて気分を紛らわせばいい。